はい、これユングが何度も言ってるっていうか僕は本当に思うんですけど、はい、あの NF がなんか、はい、ユーシンクロとか、はい、あの未来が読めるんですよねっていうのは、はい、読めてないですからね。勘違いだ。勘違いです、はい、あそんな気になるなってるだけです、はいはい、ユングはそうやって言ってて僕もそう思ってます、はいはい、50%、はい、みんな持ってます、はいはい、でも NF の人はそれを掴んで見えるって言ってる、はい、NT の人はその 50% を見て見えないって言ってる、はいはいはい、その違いなんでしょうね、はい、50% なんだから違うじゃん、はい、っていうタイプと3割高打者じゃんって首位打者じゃんぐらい、はいはい、3割7分5厘で首位打者ですもんねっていう感じですよね多分この辺は、はい、人間関係に悩んでいる NT の友達に NF 的な価値観で話したら吐き気がすると言われました、はい、あ要注意ですよね。で多分その吐き気がするも悪気はないかもしれないですね。はい、はい、僕が言われたら多分普通にアドバイスしますけどね。悩んでる、はい、話を聞いてほしいぐらいの感じだったりするわけじゃないですか、はいはいはい、僕言われたらあこれはここが悪いんじゃないのとかみたいな話をしがちですけどね、はい、でそんな話を聞いてるわけじゃない的な感じの流れに、はい、寄り添って欲しかっただけみたいな、はい、で逆に僕はそういう時にスピの話をするんですね、はい、スピって話、はい、そうするとそんな話じゃないって言われるんですよね、はい、こっちはこっちで、はい、はい、だから僕が人間関係に悩んでるって言ったときは、はい、具体的なアドバイスが欲しいわけですもん。あそういうことがあるよねとかって言ってほしいわけじゃなくて、あそういう場合にはこうした方がいいよっていうアドバイスを求めてるときなので僕が聞く場合になったらそういうアドバイスをするみたいな。こっちからすると、はい、いやそんなのググれば出てくるじゃんか、はい、あったりすると、はい、あここは僕なりの意見を求められてるんだなみたいな。あそれはありますよ。ちょっと結局スピが出てくる、スピが出てくるっていう、はい、猫松さんがね NF は正論的なアドバイスはとっくに分かった上で話を共感の話をしている。 NT は共感に問題解決の意味がないと分かった上で理論的な話をしている。分かってないわけじゃないんですよね。求めてないだけで。僕がここに一言言いたいのは、はい、NFが言う正論は NT が言う正論じゃないと思ってます、はいはい、なんで正論って難しいですよね。まあ、なんかロジックですよね。 NT はロジックです、はい、で NF はロジックではない。ロジックではないと思ってます、はいはい、感じはあるんですよね。僕の好き嫌いで話してると思います、はいはいはい、で人とはみたいな大きな概念。多分ねそっちが正しいのもね、うんはい、もうちょっと分かってるんですよ。まあ、理論が正しいのでね、はいはい、あんでじゃあそれを正しいって言いますかみたいなのも出てくるのと負けを認めますかっていうのが出てくるのと、はい、勝ち負けとかっていうのが出てくるのと、はい、いろいろなんか出てくるんですよね。で結局こういうのを出すとほら感情みたいなのがなるわけじゃないですか。まあなるかどうか分かんないですけどね。分かんないんだ、はい、っていうのになるじゃないですか。はいはい、ホラ感情っていうのは、はい、僕がホラ感情って思う場面っていうのは、はい、こっちの話を聞かない時ですよね。はい、はい、になります。はい、あと大声出してる時ですね。はい、はい、なんかね、はい、こうやって NT の人にね言いくるめられるとね、はい、もうシュンとするしかないんですよね、はい、でシュンとさせたいわけでもないんじゃないかなと思うんですよ。うん、ここの理論分かりましたかっていうのが多分 NT 的には言いたいで、もうそれなんかね、はい、詰められてる感じがするんですよ、はい、で、はい、そこを考えないようにするわけじゃないですか。もうそこいいじゃんみたいな感じで、なんかね、はい、そうやって今の言葉もう一回言ってください、はい、あどこの部分ですか。この理論分かってますかみたいな。この理論分かってますかっていうっていうこの言葉がね、はい、なんかもうあなたには分かるはずがないですよね、こんなことも分からないのかがではないんですよね。そういう色が見えるんですよ。もうでこれを分からなきゃ分からなきゃって急いでしまって、はい、くるくるくるって、はい、あのマックとかでもカチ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 ってやると余計回るじゃないですか、はいはいはい、あんな感じになるんですよ。これを分かってほしいって話してるだけなんですよね、はい、この 理屈分かりますかって分かってほしいんですよ。あと分からないかもしれない僕がいるんですなので、はい、そのまあ分かんないなら分かんないでいいんですよ。諦めちゃった。あんなにいかがですか。
体調が今分かんないなら分かんないでいいんですよって諦めさせちゃったと思って、あで分かんないなら分かんないって言ってほしいって話です。あ、なるほど、はい、それをもう分かんないみたいな、もうそんなのどうでもいいみたいな感じにされるとっていう、これぐらいコミュニケーションの底が起こってますよと思ってます。はい、はいはい、これを説明するだけでも起こってますっていう感じなんですよ。はい、はい、分かったはただの確認なんですよと、はい、相手が理解しないと話進まないので、はい、そうで分かってないなら分かってほしいんですよっていう感じです。はい、はい、分かったは同括ではないんですよね。はい、同括ではないです。はい、分かったの中に君には分からないでしょうは入ってないんですね。入ってないですね。どうせ分からないよねも入ってない。分からない、ああ入ってない。なるほど、そうやって書いておいてほしいですね。はい、はい、どうせ分からないよねっていうことはもうそもそも言わないですからね、そう思ってたとしたら。なるほど、はい、この辺がねなんか厄介な性格だなとは思います。はい、あ、NF 全員がそうではないと思うんですけど、はいはい、近いとは思いますけどね。はい、はい、感覚的に、感覚的に X とか見てると、はい、よく言ってるじゃないですか、はい、感情型の人はって。そうだなとも思ってます。はい、太郎ちゃんごきげんよう。分からないなら分からないでいいはその後に分かるまで付き合うとか分かるように表現を変えるっていうこともあるんじゃないかと思います。あ、そうです、まあ、NT の人は多分そういうことなんでしょうね。結局分かってほしいんですもん、僕が言ってる理論を分かってほしいみたいなところがあるので、はい、もうそんなのもういいみたいなのが一番腹が立つみたいな。でも多分、はい、NF としては、はい、あ、多分ね、はい、その時は君のその分かったは、はい、私はそこは知りたいわけじゃないがあるのかもしれないですね。あ、まあそれもあるかもしれない。私の知りたい知識じゃない。はい、でもこのその知りたい部分じゃないなら知りたい部分じゃないって言ってほしいんですよね。こう、あ、でも知りたい部分じゃないけどここは分かってほしいみたいな。ああ、そこでね、そこね、はいはい、それね、はい、それね、はい、分からない時は分からないと言ってもらえたら、あ、タロちゃんは別の言い方を考えると、うん、分からないと言ってもらえるのは、分からないを言ってもらえないのは一番困る、うん、そっか、まあ分かり合おうと思って話し合ってるわけですもんね、うん、確かに。あ、そうなんです。だからもういいですみたいなのが、なんでもういいですってっていう感じ。確かにな、俺それ、はい、もういいですあれね、本当にね、会社でも言うんですよ、上司に対して、はい、もういいです、分かりました、やっときます、はい、これ多分もう最悪ですよね、これ、はい、まあ、NT とかだったらそれ説明したいんじゃないかなと思ってるんですよ、はいはい、分かりました多分、あ、こいつ分かってねえなになってるんでしょうね。うん、はい、でまあ本当に分かってれば、まあ、分かりましたは分かったと取られる可能性はありますからね。あ、なるほど、はい、思った、分かったより伝わったの方が丸いのかなと。伝わったもなんかちょっと細か感がな、ごめんなさいね、僕どうしてもなんか、はい、あの絵になるので。はい、伝わったってなんかちょっと僕が伝わったってやると、はい、バカにしてるんですよね、ちょっと。確かに NF は本音を抱え込んで言わない傾向があるから見えづらいですねと、はい、NTNF の関係を深めるには相互理解と歩み寄りが必要ですよね。多分そこですよ。はい、はい、分かったという割に自分はこっちの話を分かろうとしない NT さん、そんな感じをしませんと。はい、多分その分かったっていうのがですよね、はい、これ NT 同士の場合 NT と NF じゃないですかね、分かんないですけど。あ、その、まあ、この次の話にかかってくると思うんですけど、はい、今言ってるのはそれじゃないみたいな。ただ NT が言う分かったはその、なるほど、理屈の話をしてるわけじゃないですか、はい、これがこうなってこうなってるからこうなってるんだよっていうのを分かりましたかっていう話なのと、うんうん、まあ、NF はそういう感情的なのとかそういったところを話してくるから、はい、お互いが全く分かってないって話、はい、このモヤモヤした気持ち分かりますかねみたいな話は分かったっていうわけじゃないですか。なるほどね、はい、でそれってこういうことですか、はい、なんか理屈じゃないんですよねみたいなことを言い出しますもんね。はいはい、そうなんですよと、 NT が正しさとか大事とはいえ分かり合うための過程なので、相手が正しくないと、相手が正しくないって言いたいわけじゃないと、はいはいはい、確かに NT は伝える方にエネルギーを使うけど相手の話を理解する方には疎いですねと。そうなんですよ、僕はね今、はい、担々麺さんの話をね
なんか、はい、NT さんは分かっていて話をしているのに、はい、NF は、はい、っていう、はい、でこれは例えば NT 同士だったとしても、はいはい、このそういうのって起こってませんかっていうのは思うんですね。はい、違うのかな。NT 同士、まあ起こってるかもしれない、まあ、話が、はい、例えば NT と NF の方が、はい、よりこうすれ違ってる感じがするんです、まあ、よりはね、はい、よりはありますよね、はい、分かった、分からないは重視してませんと。論理性よりも腑に落ちるかどうか NF、はい、なんか心でって感じですよね。しっくりきたみたいな。しっくりきたは大事です。この理屈とかよりもみたいな、はい、しっくりきたは大事な気がします、はい、で多分 NT 的にはそのしっくりきたっていうよりもしっくりきたんだったらその理屈が分かりたいみたいな感じになってくると思うんですよ、はいはい、これエニアグラムの話ですね。はい、はい、エニアグラムハートセンターですよ。ハートセンターしっくりきたしっくりきたとか、はい、相手の話が分からないのは相手の話かっこ感情面が分からないのは NT の劣等機能なのでごめんなさいとしか言えないと、はい、